पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदा- जिंदाबाद パキスタンとインディアうんインディアなんか関係悪かったそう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 あったあったうんあうんねでも昨日からもう大丈夫なった、え大丈夫オッケーオッケーうんフィニッシュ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 ファイティングフィニッシそうュで山崎さんはパキスタン、うんジンダバード言ってほしいパキスタンパキスタンジンダバーゼンダバドジンダバードゼンダバドド違うゼンダバジンダバードゼンダバそうそうそうパキスタンゼンダバパキスタンジンダバードジンダバーゼンダバドジンダバードゼンダバ山崎さんこの子は当てたい山崎さんもう一回お願いしますはいパキスタンゼンダバジンゼンダバダバードそうそうそうですジンダバードジンダバードうん OK パキスタンジンダバード